さに研鑽は怠らん。通すわけに。どうやら今がチャンスみたいね。みんな一気に反撃するわよ。そろそろ出番のようだな。我が力の全てをかけて今頑張ってね。油断は禁物よ。これで終わりだ。
ちを癒したまえ。世の中まだまだ知らないことだらけだよ。私を本気にさせたもらった。シェリー様、申し訳。
いつまでもいい気になるな。